ゴールデンウィークが今日から始まり、東北新幹線は下りのピークを迎えています。今日午前9時ごろの JR 仙台駅です。今年は3年ぶりに新型コロナ対策の移動制限がないゴールデンウィークとなり、ふるさとや行楽地へと向かう家族連れの姿が多く見られました。ワクチンも受けているし、ちょっと気軽にっていうか、そういう感じにはなりましたね。本当は春休みの時期に帰りたかったんですけど、地震で新幹線止まっちゃったんで、またちょっと1ヶ月ずらして帰ります。 JR 東日本によりますと、午前10時の時点で東北新幹線下りの指定席の乗車率は 75% から 80%、 自由席の乗車率は最大で 110% となっています。なお上りは来月5日がピークと見られています。